川崎市よりお越しのぜひ様、おごとけがございますので、旧海上口のまでお越しください。これそうなんですか？エンジンは鉄じゃないの？さっきあんなマーティン飛んでたの。はいはい。すごいね。Google で調べて。Google レンズで調べて。わかる。これ見たかったことだよ。はいはいはい。この迂回印動いてんのみたいな。これ見せるじゃない。これ好きでしょ。じゃあ私が。あ、聞いてる。Google レンズが入ってる。書いてる。Google レンズみんな入ってる。バイキングファルコンです。Google レンズのこの NVA のとへー。